どうも、ババギリウダでございます。今回はそろそろ今年も終わるということで、今年私ババギリウダが買った PS4、PS5 26本の中から買ってよかったランキングトップ10を作りましたので、ご紹介したいと思います。それでは早速見ていきましょう。第10位、スカーレットネクサス。今作は超能力をメインにした新感覚のアクション RPG で、新規性と非常に挑戦的な感じがたまらなく良かった作品です。また今作は体験版からの感触もとても良かったので、そういったところからすでに好印象な作品となりました。ただ今作の場合はストーリー面と後半にかけての単調さが割とマイナスになりました。特に今作は新規タイトルということもあってか、ゲーム性がまだ未熟だと感じたので、次回作にはより満足度の高いゲーム性を期待したいところです。第9位、戦国無双5。今作は戦国無双シリーズの続編ではありましたが、ただ今作の場合はデザインはもちろん内容も一新された感じがあり、プレイ中は非常に新鮮かつ爽快感ある作りになっていると感じました。また今作はストーリーが織田信長と明智光秀の2人にフォーカスを当てている感じも個人的にはいいと思いました。ただ今作は前作よりもボリューム不足が見受けられたり、ゲーム性がいつもの無双といった感じがあったので、そこで少々厳しい感じがありました。以上、今作はゲームとしてはかなり頑張っているとは思いましたが、ただこの先これ以上の面白い無双シリーズが出るとなると、今作の続投は厳しい感じがあります。次回作ではおそらく豊臣秀吉を中心に物語が進む作品になるとは思うので、そこでどうにか他無双シリーズと同レベルのクオリティになってくれるといいなといった感じです。第8位、ブルリフ対。今作は前作のゲーム性をほぼほぼ変えて、ライザのアトリエ寄りの作品に進化した作品だったのですが、ただそのゲーム内容は前作をはるかにしのぐレベルとなっていて、プレイ中は非常に新鮮かつ面白いといえる探索戦闘が楽しめました。また今作は戦闘部分に他 RPG では見れない取り組みをしていた作品ともなっていたので、そういったところでも面白い作品となりました。ただ今作の場合は女の子とのデート会話部分などが割とかったるいと感じるほど長いものとなっていたりしたので、そういったところで少々疲れるゲームになりました。ただ個人的に今作の期待値はますます上がるばかりで、今後発売する続編もこれ以上の面白さがあるといいなと思います。第7位、新流行り神3。今作は都市伝説を舞台にしたホラーアドベンチャーの3作目に当たる作品ではありましたが、ただ正直言うと怖さに関しては前作2の方が良かったと思いました。また今作はイラストが動く以外前作とほぼほぼ変わりがないといったところも個人的にはマイナス点となりましたが、ただやはり期待して待っていただけに、今作はかなり面白い作品になったと思いました。特に今作の第一章はとてつもない怖さがあったので非常に楽しめました。読み物なので人によっては毛嫌いするゲームになるかもしれませんが、ホラー好きにはぜひともやってもらいたい作品です。ちなみに今作は初代の話が後半に出てくるので、プレイする際は初代も一緒にプレイしておいた方がいいです。第6位、テイルズ・オブ・アライズ。今作は前作ベルセリアから待ちに待ってやっと出たテイルズの新作で、ゲーム内容は前作とは比べ物にならないくらいはるかに面白いものとなっていたので、値段が高いのがネックではありましたが、買ってよかったと思えた作品となりました。また今作は予想以上にあるボリュームとクオリティの高い演出がこちら側に非常に強い没入感を与えてくれました。ただ今作の場合はどうしてもストーリー部分が前作ベルセリアと比べ微妙だと感じたので、今回は第6位とさせてもらいました。正直このクオリティでベルセリアみたいなストーリーができていれば個人的には大満足でした。第5位、ラチェット&クランクリフトアパート。今作は PS5 でしかできないゲームということもあってか、やはりそのクオリティはどこをとっても素晴らしいと感じるクオリティとなっており、キャラクターのリアルさやシーンからプレイへの移行の速さなどはものすごく PS5 を感じる作品となりました。
ただ今作の場合はその分ゲーム性が昔とそこまで変わっていないといった点だとか、アプリケーションで落ちることがたびたびあったというところは少々気になったといったところです。ただそれ以外は土着層面白かったので本当に買ってよかったと思いました。第4位、ヒットマン3。本作は PS4 時代に発売したヒットマンシリーズの最終章にあたる作品で、ゲーム内容はぶっちゃけ前作とほぼほぼ変わり映えがなかったのですが、ただ今作の場合は前作にはなかった探偵要素や多人数キルミッションなどが新たに追加されていたので、そういったところで非常に楽しめました。また今作はイースターエッグなどが今回もかなり多めに用意されていたので、中毒性も非常に高い感じがありました。ただ今作の場合は最終ステージが一本道となっていたので、そこで少々残念な感じがありました。それ以外はかなり楽しめただけに、後半で一気に冷めたのは確かです。あと今作は前作の引き継ぎが分かりづらいといった点も割とマイナスとなりました。第3位、ファークライ6。今作は全体的に見ると前作とそこまで変わっていないオープンワールドのように見えたのですが、ただ実際のプレイはかなり面白くなっていて、細かいところはしっかりと強化されている感じがあったので、プレイ自体は非常に面白いと言えました。また今作はボスだけでなく主人公や仲間たちも魅力的なキャラクターとなっていたので、そういったところでも没入感高いオープンワールドといった感じがありました。正直今作は人によってはジャストコーズやボーダーランズのパクリだと思える作品に感じたかもしれませんが、ただ個人的に今作のそういった部分はいい感じに他作品を吸収していると思えたので、とてもいい作りだと思いました。次回作にも期待が高まります。第2位、バイオハザードビレッジ。本作は前作バイオ7から続くストーリーで、ゲーム性はどちらかというとホラーではなくアクションに近い作品となりましたが、ただその展開や演出はどこをとっても素晴らしいと言えるもので、本当に今年プレイしてよかったと思いました。あと今作はストーリー面もかなり面白くなっていたので、そういったところでも大変楽しめた感じがありました。正直バイオ7からの路線変更はかなり反感を買うと思っていたので、まさかすぎる展開にいい意味で驚きを隠せません。今回の場合は一旦ここで区切りをつけるとのことですが、正直個人的にはこのゲーム性は終わってほしくない感じがあります。次回作もぜひホラーとアクションが絶妙に合った作品を期待したいところです。第1位、ロストジャッジメント。本作はキムタクがごとくことジャッジアイズの続編に値する作品で、世界観は正直なところ龍が如く7から変わらずといった感じだったのですが、ただ今作の場合はストーリー面がとにかく面白くなっており、前作の2倍は楽しめたのではないかと思えたので、そこでとても印象的な作品となりました。また今作は戦闘面や移動手段が非常に快適になった感じがあったので、そういったところでも素晴らしい作品となりました。正直今作は龍が如くのスピンオフに近い作品ということもあってか、前作からさほど変わらない作りにしていると思っていたので、この変化の仕様はかなり驚きました。もうここまで来るとスピンオフとは呼べないクオリティがあります。本当に買ってよかったと思います。ちなみに2020年に私が出したランキングでは龍が如く7が第1位を獲得しましたが、これは全くエコひいきとか龍が如くが好きすぎるから選んだわけではないので、ちょっとそこは本当勘弁してください。ということで今回はここまで。個人的に今年は上半期がひどかったので少々不安がありましたが、全体的には良作が多い年となりました。とりあえずこれでいい年を迎えれそうです。それではまた、さらでは。